さあ、こちらのね、3D ファンタジーキングダムシムと書かれているね、ノーブルフェイツ、まあ、超評価の高い、まあ、コロニーシムですね。まあ、デミゴッドの主人公が3人のね、まあ、最初のコロニストたちを導いて、で彼らをゆくゆくはなんか貴族とかにするのかな。あんまりやったことないんでね、詳しいことは知りませんが、なんか奴隷捕まえてとかね、なんかいろいろ昔やった記憶あるんですけど、このゲームユニティ製なんですよね。今回ちょっと失敗例として見ていこうと思うんですけど、ユニティ製のゲームを翻訳するツールがあって、一応2017年以降かな、18年以降か、それ以降のゲームは比較的、ね、翻訳しやすい、翻訳できるみたいで、私がやったゲームでもね、開発者の方から、なんで日本語なんですかみたいなコメントがあったので、開発者が意図するものでもないみたいな、ね、ちょっとどういう背景かわからないんですけど、まあ、英語を日本語に自動翻訳できるというツールがありまして、まあ、このゲームもね、ここできてますね。右上がもうね、崩れまくってるんですけど、本来右上にはね、パッチログみたいなものが書かれているはず。で、ちょっとやってみようか。で、まあ、最初ムービーで始まってっていう風になるんですけど、まあ、最初フォントがね、完全に崩れていたように、失敗してしまうと。ちょっと無理やり行こうかな。まず一回試した感じだとね、もうムービーすら見れないというところなんで、さっきゲームまで行ければなんとかなるかもしれないと。ちょっと飛ばすか。さあ止まるんでめっちゃ飛ばしてますけど、ほらこんな感じね。ここにね、なんかね、なんか喋ってるような吹き出しがあるんですよ。で、さあ、あ、でも、こことかも翻訳されてますね。ちょっと無理やり進めましたけど、本来ね、ムービーで止まったりするんで、ちょっとね、これ一旦ゲーム始めてみて、やってみようかな。まあ、ここの上明らかにおかしいのは、わかると思うんですけど。で、翻訳今されてってるはず。詳細。アライメント悪。悪なんだ。アライメント。そこは翻訳されてないですけど、ニュートラル中立。優先は小さな王国。目指すべきところみたいな。中王国。中ぐらいの王国ってことなんですかね。大王国はあるのかな。で、これ交換っていうのは、あ、じゃあ、そうですね。こいつ、アライメント悪ダメなんじゃないの。あ、グッド。グッドもあるんだね。これ中央国で、ジェンダーが非バイナリー。非バイナリーっていうのは何。でも男性しかいないね。いい男性。あ、いいね。女性小さな男ね。さあ、これはね、最初1人をこのこいつが憑依する対象として、あと3人がしもべみたいなことなはず。説明はないですけど、こいつじゃないじゃん。これに、これね、選びますか。はいと。ちょ、見たいけどね、進めよう。お、大丈夫かな。喋んなければ大丈夫よ。さあ、今の過程でね、まあ吹き出しがバクってるのは分かったと思うんですけど、これ今進行形でバグってるんですけど、まあこの翻訳ツールによって、まあ無理やりね、翻訳してるわけなんで、これ本来はこの今書いてる音みたいな、文字を書いてる音はね、それが終わるんですよ。で、次の文か、まあ終わるかみたいになるんですけど、翻訳のせいかしてこれ一生終わんなくて、
で、何、今ね、クリックとかしてますけど、反応しないよと。そのこのままでいいかな。さあ、このね、ノーブルフェイスというね、早期アクセスがまだ続いてて1年くらいかな、来年2年目に入ると思うんですけど、まあ、めちゃくちゃに評価の高いゲームがあるんですが、まあ、攻めてくる敵を撃退するとかもあるね、普通にコロニーシムとしてね、完成度の高いゲームあるんですけど、もともと言語が英語しかないので多分翻訳を多分ねそもそも想定してないと思うんですけど、そこに無理やりツールを使うとこうなるっていうところでね、これがもう結果ですいや惜しいですね。まあ、ユニティ製のゲームって探すとこう相当できて一覧で見れてね、まあツールがあるからやってみようみたいになるかもしれないんですけど、まあ、こんな感じでね、まあ、全てできるわけじゃない。まあ、日本語ですると多少はねやりやすくはなるし、まあ自分で修正できるんで、なんかまあ部分的に例えばパラメータとかね、そういう細かいところは日本語にしてやった方が、まあ長く遊ぶゲームならやっぱね、QOL が上がるみたいな状況になると思うんで、いいと思うんですけどね。まあこのゲームにおいてはちょっと厳しいみたいと。ね、これできたらね、めっちゃ遊ぼうと思ったんですけど、なかなか、まあツールの方が進化してくるか、ね、まあ、エンジンの進化で来るのか、まあ、なんかこう、多分今、狭間にあるというかね。だからこのがうまくいって、ユニティ製のゲームほとんど翻訳できるようになって、で、翻訳も、まあ、量をね、こなすことで精度が上がってみたいな、ね、全方よしの発展が来れば、ね、まあ今、クラウド翻訳と、まあ安い翻訳ありますけど、まあその、頼むのがね、もうさ、料金も下がってね、ほとんどのゲームが日本語でできるみたいな、そういう将来をね、楽しみにしつつ、今回は失敗です。過渡期ですね。そう思いたい。